民放あるだから。お前もザラザラしてるな。猫だ噛んでるぞ少し。なぜ噛む？噛んじゃおう。噛んじゃえと。日本ちゃんはさ、こう目で見てる可愛くても映したら真っ黒だったですね。あ、仲良くするっていうのはこういうふうにやるんだよ。あったかわいい。春の顔かわいい。兄貴もういいっす、ありがとうございます、もう大丈夫っすそれ以上はいいっす。風呂に頭叩かれて。何やってんのあんたたち。クロンちゃん抱っこしようか。クロンピーも抱っこちゅるの？ん？クロンピー。ん？クロンピーちゃん。クロンちゃんどっちちゃん抱っこちってママに写真撮ってもらうの？クロンピーちゃん手バンザーイしてミルク飲んでたの？バンザーイしてミルク飲んでたね。毎日体重測ってたのにね。カップに入れてね。抱っこ嫌がらない猫。お前動きが遅いぞ。